ルビー、行くよ。寒いねルビー。ルビー、今日どこ行きますか？畑の近くでやってみるか。そこ通るの？分かった。先通ってないからそっち通ってみましょうか。寒い。おいで。そっち行くんじゃなかったの？寒い。寒い。大丈夫？なんか引っかかってるよルビー。大丈夫なの？か。で、そこ行けるか？今回やめましょうか。よいしょ。寒いから近道で行くよ。もう耐えられない。